皆さんこんにちは、日本人兵庫県民神戸市民の淡井圭介です。本日、2023年11月の、17時23分、この間、女子団体パシュートだとか少し前、男子も、1位に3位まで日本人の男性が独占してたんですだっけ、1500m、まあ、あと高木選手だとか、多くの方が活躍されて、まあ、たくさん、メダル獲得できてると思います。2日前、10日の日ですね、だったと思います。もうちょっと今日もね、すごい睡眠不足でヴィッセル神戸の試合勝ちにいって、もう残り今日で残り今日の段階で3試合だったんですよね。もう今日試合終わっていて、勝ってるんですけども、あと残り2試合、気の抜けない状態というところで、ちょっとね、まあその世界大会の時にやっぱり頭なんか取られたりしてますね。結構多めにごそっと一瞬一瞬ですね。だからまあその辺のオートのところはね、ある意味家の中で普通に過ごしている部分は、自分からね、そのいちいちスポーツの試合に取り組んでテレビつけてこう送るっていうのも、これ時間の消費となかなか大変なんですよね。だからその辺のところで、ある意味それは楽かもしれないんですけども、まあなかなか、僕の休みはどこにあるんだろうとか、これね、本当にまた休日日っていうのをどっかで記載しようと思ってるんですけども、まあ明日は休日日になるんじゃないかなと思ってるんですけども、これね、だからルール法律で休みがあんまりなかったらそこをくくられそうでしょう。それは阪神戦の時にただ考えてたんですよ。休みの日をしっかりと作ってなかったら、その1ヶ月丸々休みなしや働きっぱなしって、それはもう違法行為になってくるでしょうから、まあ、それで頭の中は渡しにくくなったりとか、まあ、それはルール法律を述べてる以上絶対そうなると思うんですね。で、阪神タイガースのペナントレースでなかなか勝ちにくくなって、で、7月か8月ぐらいですね、で、かな、9月かな、まあ、あの休みの日を、ホームページに記載して、明確に、そしたら、そこから次、勝ちやすくなりましたからね。だから、この間、ちょっと前に、数日前に、休み、休日日だっていうことを掲載して、次の日、すぐに撮影行ったりしてたんですけどね、で、天気が良かったので、まあ、いろいろダムなど、まあ、とにかく今日もね、睡眠時間4時間寝たかどうかだから、もう本当はフラフラ、もうしんどい。もう、ヴィッセル神戸の試合が終わったから、もう今ヘラヘラヘラ笑いながら言ってますけども、まあ、スピードスケートの、皆さん、ワールドカップのメダルラッシュおめでとうございますと、実際してますよね、そこのテレビで放送してたら、たまにもう、だからテレビで、その報道が以前のものを何回も何回も放送して、ラリーも、何回も以前の内容を放送するから、映像見たら後で思い出すんですよ。あのシーン前もあったわって、同じ家に突っ込んでる、あ、どうせ同じ VTR だって。それやられたらもう僕もさすがに、阪神タイガースとかサッカーの試合とかでね、あの去年の内容とかを放送する、これはないと思いますよ。さすがにそれはないでしょうけども、どうなってるんだろうっていうのはありますから、たまにね、なんかうまく行き過ぎてるなとか思う時もあって、これ相対的にね、エネルギーの残存量問題で、他国の人たちがあんまりそのトレーニングの環境を取り組めなくなったとか、それあるんじゃないですか。世界中に僕はいろいろ言ってますし、人口に関しても、日本人1億人、多分ここの国、実際住んでないです。20国籍、30国籍になって、家の件数見たら分かるんですよ。全然違うんですよ。政府が発表してる人口と。もう1億人多分いないと思いますね、この国。だからその辺のところで、他国も同じような状況で、第二次世界大戦とか、その後の戦争を、経験したところの国は、もうまず間違いなく同じような状況で、だから世界的にもともと人口規模、日本は1億、まあ、表立っての数字が、ね、1億2000万人台で、大きな数字で、だからそこから、計算がだいぶ違っていても、ある程度の人口はいるんですけども、例えばもともと2000万人台だとか、表立っての数字が。そこから、人数引くわけですから、
だからね、世界的に見ると日本として一人であったり、中国として一人であったり、また、日本と一人であったとしてアメリカでも一人、実在する人物は一人なのに二重国籍になることによって世界的に見ると二人になっちゃうんですよ。で、世界中が同じようなことが起きてるんで、これ人口の統計が全然変わってくると。なのに石油の消費が、まあガスの消費も含めてずっと増加していた、今まで。で、自然再生可能エネルギーをここ10年で、先進主要国で頑張って、まあホームページ淡井圭介の歴の36番に記載している通り、全電力の 10% ぐらい上積みしてきたんですよ、自然再生可能エネルギーで。だけども、ガソリンの消費とか拡大傾向にあったんです。だからそれだけ発展途上国が先進諸国化してきてるんですよ、追いついてきて。で、もうスマートフォンの普及見たら分かりますよ。もうほとんどの国がスマートフォン持ってますもん、100% 以上で。ほとんどの国が。っていうことは車を乗ってる人たちも多いと。だから世界に対して車を売りすぎた。これがもともと各世界中の自動車メーカーの大失敗だったと。それでガソリンの消費とかを加速させてしまったと。で、まあこのあたりでも、まあ運転してる人たちを見ると、もうおじいちゃんおばあちゃんが運転されていて、まあ本当はね、時間あるはずだから車も売却してもらってね、自分で歩いて買い物行くだとか、そういうふうに切り替えてもらう社会じゃなかったらもう無理ですね。いろんなところで節約っていう分をしてもらわなかったら。で、まあそういったことも含めてね、皆さんチャンネル登録と、YouTube アップロードした時の着信通知、まあ僕のホームページ、淡井圭介の履歴という内容を、まあ、ご家族だったり、まあ、知り合いとかに進めていただいて、いろいろ覚えていただいて、まあ、エネルギーの節約の部分について、まあ、ちょっといろいろご協力していただけたらなと思います。あと、YouTube ですので、各365日を遡って、動画の再生時間が3000時間か4000時間を超えて、チャンネル登録者数が500人、1000人を超えたら、ライブで生中継で、質疑応答ができるようになりますんで、まあ、皆さんの方でチャットとかでね、まあ、いろんな先々の見通しっていうものを話し合えたらなと思います。政府、まあ、世界的にですけども、為替相場1ドル150円ぐらい続行というような形で提案をさせていただいています。っていうのは、農業はあまりにも衰退していて、以前の為替相場だったら、他国から買った方がやっぱり安かったっていう部分があるから、どうしてもそういう動きが出てきてしまう。で、まあ、国内でもいろいろ土地の権利者を探さなきゃならなかったりとかで、まあ、大変な部分があって、行政の方で今土地を押さえてほしいっていうことを、まあ、ここ、つい最近に言い始めたんで、早急に。で、それしなかったら農業はずっと衰退、規模が縮小していくと。これは、事実で。少し数年前がね、小麦の輸入量が360万トンから80万トンだったのが、去年かな、まあその前の年か、まあ、こう近年なんですけども、577万トン、輸入量が。だから、みんなお金ないから、ラーメンとか、乾麺だとか、うどんだとか、そういったものを、主に主食として食べて、で、まあ、節約されているのは、これが無用の中の実情ですんでね。いろんな経済とかいろんなことを含めてね、エネルギーの残存量もでこれからどうなりそうですかみたいなことでもいいでしょうし、そのためにも動画の再生回数が増えなかったらライブで、いろいろな質疑をと、もうこれはいろんな業界に呼びかけてます、経済界とかも含めてね。で、淡井圭介のその放送を見てもらう人が増えなかったら、これ無理だなと。実質的な社会っていうことを分かっている人たちは、まず公務員の中でもなかなかいませんから。もう一般業の普通の人たちなんかもう絶対無理ですよ。正社員の数の方が少なくて、パートタイムやアルバイトの人たちの方が多いんですから、世の中の実態。で、その中で、正社員の中でね、しっかりされてるとされる公務員の人でも、僕ぐらいの知識持ってる人はまず見当たらない。ほぼいない。99%。もうこれが世の中の現実なんですよ。そういうことをしっかりと知識を共有できる人たちを増やさなかったらならない。もうそれのところはガッツですね。気合と根性。もう今日もね、ほんとしんどかった。もう睡眠時間4時間ぐらいしか寝てなくて、4時間寝たかな、どうかなって、今日ビッセル神戸の試合、中ずっと頭の中送り続けようとして、もうね、ほんとしんどい。ふらふら。
メモしたんですよ、ヴィッセル神戸の残りの今シーズンの3試合とワールドカップの予選の。それが原因かな、何なんかなとか思ったりするんですけども、もう電波でごちゃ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 、もう夜中2回目目覚めてから2度寝した後もう1回目覚まされても寝かしてくれんな。もうどうせスポーツ業界が、正直その時間夜中でしょ、どうせゴルフじゃないかなと思うんですけども、もう今顔笑いながらだけども、正直犯人探しこれで金回さんかったやっぱり思いますから、こんなひどい虐待ないよって、無理やり人を起こして人の頭の中使って、どれだけ鬼になんねんっていう、そんなことよりもこっちの内容みんな手伝ってくれな。ほんとみんな自分のその仕事だとかで、その結局は仕事は自分のお金稼ぎだから、ちょっとっていう買った後に申し訳ないんですけど、これもね、多分17時今34分もう試合終わってるでしょ、日曜日なんですけども、もしかして夜に試合してますでしたらごめんなさい、もうその辺全然考えてませんでしたっていうことになりますんでね、もうね、ヴィッセル神戸が終わった時点で、まあ、メッセージとにかくいろいろ送ってます全員音信不通で消えていかれたら困るから、みんなちょっと何か役に立ってよっていうとこあるから、そのやちょっと役に立つぐらいでいいみたいとか、そんなこと形で逃げられたってこっちは困るし、本当に、皆さん、ご協力ご代用のほどよろしくお願いいたします。それにはまずチャンネル登録と着信通知の設定、ご協力のほどよろしくお願いいたします。ある程度は耐えますけどね。その今日のヴィッセル神戸の試合中、安藤美希の声がコンピューターでいろいろ言われてきて、でその時ビーズのね曲をいろいろアクセスできるように、まあ今さっきまでしてた途中なんですけど、ヴィッセル神戸の試合が終わるまで何かしてながらじゃなかったら持たないから、頭かしながらこれ送りながらどうせ安藤美希の声が聞こえてきた瞬間もう見ちゃったから番組なんで、そのフィギュアスケートの同時刻もう頭の中でもう競馬が今日あるも分かってたから、もう同じ時間に重複するまあ案の定2対1でなんとか1点差で勝ちましたけども、その1点取られてるところって多分何かで使われてるもう絶対間違いない、まず間違いない。でそれはもう今までの方程式でその時間帯いっぱい頭なんか渡さなくて、ほんときつくて、ほんともう気分も軽いオート感とかねあって、もうほんとめちゃくちゃきつい、まあ、朝からもう夜中から本当に軽いオート感、死ぬからこんなことさせられてたら、本当にうちの母親も早死にしてるから74歳で、みんなそこまでお金くるったらちょっとみんな担当者振り分けよう、負担大きすぎるこっちなのって、頑張ってるこっちもあって、いろんなこといろんなこといろんな業界に貢献してきた、売上的な部分でも貢献してきたはずだ私はっていうところが自負があるっていう、ちょっとみんなそこ協力してくれんと、怖い怖い怖いってしてることが殺されそうになってるっていう、もうこれが現実ですんで、皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。本当は何人分から頭の中とか借りてんのってたまに普通に思う、団体女子パシュート、僕は多分軸なんでしょうけども、一人で3人も頭の中からしたら同じ全く時刻に違う時間帯でずれてるから、そんなことしたら僕倒れますよってあかん、たたえ上と下が分からんようになってとか、もうそんな風になったら怖いでしょ、そんな風には絶対ならない、なりたくない、もうそこは自分でもう正当防衛、ルール法律で正当防衛そこ配分本当にパソコンちょっとちょっとね、こんなにヘラヘラしてごめんなさい、まあ皆さん、メダル獲得おめでとうございます。そこからの何かを私は期待してますんで、皆さんご協力のほど、まずは YouTube を広めてもらうこと、いろんな重要なこといっぱい言ってるんでね、その日その日 YouTube アップロードしてる内容、ホームページや YKSK の履歴のまあ一旦一時停止を押してもらって、まあ、メモのように、こう家の中とかでね、もう何かこう探したら、
いろんな用紙の裏とかね、こういうふうなものいっぱい出てくると思います。家なんか掃除したら鉛筆とかね、いっぱい出てきたりだとか。で、その何でもいい、鉛筆でいいと思うんです。ホームページは YK スケの歴1番。これを、ちょくちょくチェックすると。で、いろんな会社に向けてメッセージを言っていたり、テレビ局とか、まあ国会だとか、まあ天皇家の方たちだったりだとか、まあそういったところを、まあぜひ興味持って見ていただいたら、世の中の実態っていうのはすごくよくわかりますんで。とにかく人口1億人いません、この国。皆さん、これからもお互い、ご協力して、なんとか乗り切っていきましょう。以上です。長い間ご清聴ありがとうございました。